じゃじゃーん、アマゾンですごいものを買いました。これ買うのしばらく悩みましたよ。ででーん、まだ謎ですね。すごいですね、ビニールテープでがんじがらめになってます。やっと出てきました。これです。すごいでしょう。こんな感じに使います。これですね。名前はシュートゴーバックパック。うまいですね。これはね、後ろからこう撮影する感じなんですよ。このゲームでよくありますよね、後ろ視点の。そんな撮影を叶えてしまうのがこの器具です。では開封します。袋に入ってます。ちゃんとマジックテープで固定されてます。こうですね。もう一本棒です。これはスチールでしょうか。これが大元です。結構重さあります。ここに GoPro を装着できます。ここにシュートの刺繍が入ってます。いろいろベルトもついてます。ちなみにこれ Amazon で9000円ぐらいでした。結構高く、まあそれぐらい値段しちゃいますね。これ自分でこういうのを作れないかなと思ったんですけど、結構大変です。アメリカだとこういうので自作してる人いるんですけど、塩ビパイプを使って、それもなかなかもう買った方が早いんじゃないかっていう感じですね。では中を見てみます。こんな感じです。中に板が入ってます。このポケットはちょっとした小物入れです。あ、ここにもパイプ入ってました。こんな感じですね。あ、こういう小物入れのかもしれませんね。これはネジ締めです。このネジを回すんですね。もう一タイプのネジ回しがあります。あ、これはこっちですね。かなりきつく締めれるようです。入っていたものはざっとこんな感じです。パイプ3本にネジ回し2つ、あとパイプを調整するこの器具が2つです。あと GoPro のマウントを締めるネジです。 GoPro のマウントはここに接続するんですね。こっちの可動と、あと横にも回転します。横回転か、ここを締めることによってこの横回転とこの上下の回転が両方とも締められます。このタイプはこれです。相当きつく締めることができます。そんでもってこちらには GoPro です。私はソニーのアクションカムをつける予定です。こっちはこのネジ回しです。ぴったりはまります。これも相当きつく締めることができそうです。
では実際に組み立ててみます。そうそう、ちゃんと説明書もあります。非常に細かく書かれてます。日本語もあります。このパイプを止める器具は両方とも同じ大きさですね。この隙間をこのネジを使って締める形ですね。これでパイプを止めます。あちゃー、これ間違えました。これネジを入れる方向逆にするとこのネジの溝が潰れてしまいます。こっちだったんですね。失敗しました。では続行します。ここまで組み立てました。こっちの根元に入れます。そんでもってネジで締めます。向きに注意してください。溝がある方が向こう側です。向こう側の溝にはまる感じです。出るんですね。リュックの側面から出すことが可能です。マジックテープでつながってます。ここで OK です。このネジ回しはリュックのちっちゃいポケットに入れておきましょう。完了ですね。ではいよいよ背負います。パイプ結構固定されてます。腰ベルトと胸のベルトがあります。ちゃんとベルトを押さえるゴムもついてます。これ重要ですね。これがないと緩んでしまいます。ただ胸の方にはないんですよね。残念。全体はこんな感じです。とても目立ちますね。可動域は結構広いです。こうすれば手前に持ってくることも可能です。すごいですね。パイプは左右両方刺すことが可能です。背負うところにはクッションがついているので痛いことはないです。ショルダーパッドもついてます。ではこれで実際に撮影してみます。
というわけで、こちらで撮影した動画をご覧いただきました。前からこういう撮影がしたかったので、念願かなったって感じです。結構これを調整するのは大変なので、そうたびたび使うものでもないかなという感じです。この分、場所を取るので、結構取り回しに神経を使います。あと、普通に背負っていてもやたら目立ちます。結構締めないと下がってきちゃいます。なので、このネジ回しは必須です。これで思いっきり締めます。このネジがきつく締めすぎてねじ切れないか心配です。後ろからこう撮影したかったので、私はとても満足できる買い物でした。